皆さんこんにちは、オレンジです。今日は紹介物のお菓子編をやっていこうと思います。他に種類があったら他の紹介物をしていこうと思います。少々お待ちください。まだかな、まだ来ないかな。お待たせ。遅いぞもう。今日はデールくんとミニーちゃんでデートします。駄菓子屋デートです。駄菓子屋デート楽しみだね。おー、楽しみだな。着いた。いらっしゃい。何が欲しいのかい？私はチョコレートかな。俺は、珍しい、あまりスーパーで売ってないようなお菓子が欲しいぜ。ちょっと待っててね。って感じで、芝居ちょっと下手なんですけど、こんな感じで、ちょっとクリップ使ってるし、芝居も下手なんですけど、早速、駄菓子屋とかいろんなとこで買ったものを紹介していこうと思います。では少々お待ちください。結構あるんですよね。まず一つ目はロールキャンディーコーラ味。これは好きです。で、ハンバーガーグミ、はい、でピュレグミ、はい、ちょっと2つに分けるかもしれませんね。とろけるグミオレンジ味、ピュレグミぶどうです。見えない。ちょっと置き方下手なんですけど適当に置いてきますね。はい、こんな感じで青べ緑べガム、ロッテかじって果実グミ、ジューシー香るぶどう、適当なの飾んないよ。ステッキチョコ、ぶどう飴、ハンバーガーグミ2つ目、サイダーとコーラのグミ。やばい。飴玉、チェアの飴遊び、チェアっていうのかな。スパイスプレーサイダー、ドラキューラの元ガムです。なんかハイチュウみたいなやつのコーラとオレンジです。ごめんなさい。パン飴、いちご飴、これまたハイチュウみたいなのコーラ、レモン飴、はちみつレモン味の飴、メロンの飴、もういいや、ハローキティレモン味の飴なんだこれ、パパイヤの飴、レモンの飴が3つ、オレンジの飴が2つキウイ味の飴。はい。で、そういえばこの頃絨毯買いました。当たりが出ます。レモンラムネ。はい、時間があるかな。ありますね。では次のものも紹介していきます。まずはコーンペイトを食べかけ、贅沢カカオのマーブル食べかけ、大粒、こんな感じで大きめの粒で、次は
電車のチョコ、オリオンミニサワー2つ、オリオンミニコーラ2つ、美形キャンディーグレープフルーツ味、パイ、うさぎのマシュマロ2つ、チーリン乾杯ラムネ、はい、でパイン飴4つ、うまい棒コンポタ味、オリオンミニピーチ、いいや、ザ型抜き、パイン飴もう一つ、赤の飴5つ、赤の飴6つも、オレンジとマンゴーの飴1つずつ、黄色の飴2つ、いいのか、オレンジ色の飴1つ、青の飴1つ、あとキャンベビーとフルーツ味、あとプッチョのマスカットで、最後にお菓子じゃないんですけど、こちらの雪の結晶3つ、白い色と透明な色が3つで、濃い色が2つ、1つかけてますね。で、薄い色が1つ、こんな感じですね。はい。まだありました。こちらのラプンツェルのストロベリー&ホワイト、これはエリーゼかな。でもう一つ最後なんですけど、こちらのソーダ味の綿ガム、まだありました。これが最後だと思います。これでラストです。ピーチの飴ですね。はい。こんなんでお菓子紹介は終わりです。チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。じゃあねー。